第512回10月25日月曜日、救世軍オンライン祈祷会。聖書ペトロの手紙1、5章7節。思い煩いは何もかも神にお任せしなさい。神があなた方のことを心にかけていてくださるからです。神は思い煩いは何もかも神にお任せしなさいと言われます。任せるとは投げかけるを意味し、自分の手中にあるものを神の御手の中に渡し切ることです。すなわち思い煩いが生じたときに、その思い煩いを神にすべて渡し切りなさいと神ご自身が言われるのです。神はいつでもどこでも私たち一人一人を心にかけてくださっています。神があなた方のことを心にかけていてくださるからですとあります。思い切ってすべての思い煩いを神に渡し切りましょう。サタンは思い煩いによって私たちを神から引き離そうと誘惑しますが、思い煩いを神に渡し切って輝かしい人生を歩み続けたいと思います。共に祈りましょう。今週の祈り。1、信仰に固く立って神の栄光を表すことができますように。2、コロナが完全に収束し、新しい出発ができますように。3、公の立場に立つ人々が正しく選ばれ用いられますように。思い煩いを任せなさいと言ってくださる神様、私たちが信仰に固く立ってあなたに思い煩いをすべてお任せしきることができますように導いてください。さまざまな出来事が起こる中で心動かされ、思い煩いに満たされてしまう、その時にあなたの御手に委ねることができますように助けてください。長い間コロナの問題に多くの人々が苦しんでまいりました。どうぞ完全に収束させてください。そして新しい出発ができますようにお導きをお願いいたします。このような大切な時代に公の立場に立つ方々をあなたが祝福し導いてくださいますようにお願いをいたします。私たちの救い主イエス・キリストの御名によってお祈りをいたします。アーメン。